芥川龍之介作トロッコ。小田原、熱海間に軽便鉄道敷設の工事が始まったのは良平の8つの年だった。良平は毎日村外れへその工事を見物に行った。工事をと言ったところがただトロッコで土を運搬する、それが面白さに見に行ったのである。トロッコの上には土工が2人、土を積んだ後ろに佇んでいる。トロッコは山を下るのだから人手を借りずに走ってくる。煽るように車体が動いたり、土工の斑点の裾がひらついたり、細い線路がしなったり。良平はそんな景色を眺めながら土工になりたいと思うことがある。せめて一度でも土工と一緒にトロッコへ乗りたいと思うこともある。トロッコは村外れの平地へ来ると自然とそこに止まってしまう。と同時に土工たちは身軽にトロッコを飛び降りるが早いか、その線路の終点へ車の土をぶちまける。それから今度はトロッコを押し押し、元来た山の方へ登り始める。良平はその時乗れないまでも押すことさえできたらと思うのである。ある夕方、それは2月の初旬だった。良平は2つ下の弟や弟と同い年の隣の子供とトロッコの置いてある村外れへ行った。トロッコは泥だらけになったまま薄明るい中に並んでいる。が、その他はどこを見ても土工たちの姿は見えなかった。3人の子供は恐る恐る一番端にあるトロッコを押した。トロッコは3人の力が揃うと突然ゴロリと車輪を回した。良平はこの音にひやりとした。しかし2度目の車輪の音はもう彼を驚かさなかった。ゴロリ、ゴロリ。トロッコはそういう音とともに3人の手に押されながらそろそろ線路を登っていった。そのうちかれこれ10軒ほど来ると線路の勾配が急になりだした。トロッコも3人の力ではいくら押しても動かなくなった。どうかすれば車と一緒に押し戻されそうにもなることがある。良平はもう良いと思ったから年下の2人に合図をした。さあ乗ろう。彼らは一度に手を離すとトロッコの上へ飛び乗った。トロッコは最初おもむろに、それからみるみる勢いよく一息に線路を下り出した。その途端に突き当たりの風景はたちまち両側へ分かれるようにずんずん目の前へ展開してくる。顔に当たる白母の風、足の下に踊るトロッコの動揺。良平はほとんど有頂天になった。しかしトロッコは2、3分の後、もう元の終点に止まっていた。さあ、もう一度押すじゃ。良平は年下の2人と一緒にまたトロッコを押し上げにかかった。が、まだ車輪も動かないうちに、突然彼らの後ろには誰かの足音が聞こえ出した。のみならず、それは聞こえ出したと思うと、急にこういう怒鳴り声に変わった。この野郎、誰に断ってトロに触った。そこには古い印番店に季節外れの麦わら帽をかぶった背の高い土工が佇んでいる。そういう姿が目に入ったとき、良平は年下の2人と一緒にもう5、6軒逃げ出していた。それぎり良平は使いの帰りに人気のない工事場のトロッコを見ても二度と乗ってみようと思ったことはない。ただその時の土工の姿は
今でも良平の頭のどこかにはっきりした記憶を残している。薄明かりの中にほのめいた小さい黄色の麦わら帽。しかしその記憶さえも年ごとに色彩は薄れるらしい。その後10日余り経ってから良平はまたたった一人昼過ぎの麹場に佇みながらトロッコの来るのを眺めていた。すると土を積んだトロッコのほかに枕木を積んだトロッコが一両。これは本線になるはずの太い線路を登ってきた。このトロッコを押しているのは二人とも若い男だった。良平は彼らを見た時からなんだか親しみやすいような気がした。この人たちならば叱られない。彼はそう思いながらトロッコのそばへかけていった。おじさん、押してやろうか？その中の一人、島のシャツを着ている男はうつむきにトロッコを押したまま、思った通り心よい返事をした。おう、押してくよ。良平は二人の間に入ると、力いっぱい押し始めた。我はなかなか力があるな。他の一人、耳に巻きタバコを挟んだ男も、こう良平を褒めてくれた。そのうちに線路の勾配は、だんだん楽になり始めた。もう押さなくてもよい。良平は今にも言われるかと内心気がかりでならなかった。が、若い二人の土工は前よりも腰を起こしたぎり、黙々と車を押し続けていた。良平はとうとうこらえきれずに、おずおずこんなことを尋ねてみた。いつまでも押していていい？いいとも。二人は同時に返事をした。良平は優しい人たちだと思った。五六丁余り押し続けたら、線路はもう一度急勾配になった。そこには両側のみかん畑に黄色い実がいくつも日を受けている。登り道の方がいい。いつまでも押させてくれるから。良平はそんなことを考えながら全身でトロッコを押すようにした。みかん畑の間を登り詰めると、急に線路は下りになった。島のシャツを着ている男は良平に、やい、乗れ、と言った。良平はすぐに飛び乗った。トロッコは三人が乗り移ると同時に、みかん畑の匂いを煽りながら、ひたすべりに線路を走り出した。押すよりも乗る方がずっといい。良平は羽織に風をはらませながら当たり前のことを考えた。行きに押すところが多ければ帰りにまた乗るところが多い。そうもまた考えたりした。竹やぶのあるところへ来るとトロッコは静かに走るのをやめた。三人はまた前のように重いトロッコを押し始めた。竹やぶはいつか雑木林になった。つま先上がりのところどころには赤錆の線路も見えないほど落ち葉の溜まっている場所もあった。その道をやっと登りきったら、今度は高い崖の向こうに広々と薄ら寒い海が開けた。と同時に良平の頭にはあまり遠く来すぎたことが急にはっきりと感じられた。三人はまたトロッコへ乗った。車は海を右にしながら雑木の枝の下を走っていった。しかし良平はさっきのように面白い気持ちにはなれなかった。もう帰ってくれればいい。彼はそうも念じてみた。が、行くところまで行き着かなければ、トロッコも彼らも帰れないことはもちろん彼にも分かりきっていた。その次に車の止まったのは、切り崩した山を背負っている藁屋根の茶店の前だった。
二人の土工はその店へ入ると、血のみごをおぶったかみさんを相手に、悠々と茶などを飲み始めた。良平は一人イライラしながら、トロッコの周りを回ってみた。トロッコには頑丈な車台の板に跳ね返った泥が乾いていた。しばらく後、茶店を出てきしなに、巻きタバコを耳に挟んだ男は、その時はもう挟んでいなかったが、トロッコのそばにいる良平に新聞紙に包んだ駄菓子をくれた。良平は冷淡に、ありがとう、と言った。が、すぐに冷淡にしては相手にすまないと思い直した。彼はその冷淡さを取り繕うように、包み菓子の一つを口へ入れた。菓子には新聞紙にあったらしい石油の匂いが染みついていた。三人はトロッコを押しながらゆるい傾斜を登っていった。良平は車に手をかけていても、心は他のことを考えていた。その坂の向こうへ降り切ると、また同じような茶店があった。土工たちがその中へ入っていった後、良平はトロッコに腰をかけながら帰ることばかり気にしていた。茶店の前には花の咲いた梅に西日の光が消えかかっている。もう日が暮れる。彼はそう考えると、ぼんやり腰掛けてもいられなかった。トロッコの車輪を蹴ってみたり、一人では動かないのを承知しながら、それを押してみたり、そんなことに気持ちを紛らせていた。ところが土工たちは、出てくると、車の上の枕木に手をかけながら、無造作に彼にこう言った。我はもう帰んな。俺たちは今日は向こう泊まりだから。あんまり帰りが遅くなると、我のうちでも心配するずら。良平は一瞬あっけに取られた。もうかれこれ暗くなること、去年の暮れ、母と岩村まで来たが、今日の道はその3、4倍あること、それを今からたった一人歩いて帰らなければならないこと、そういうことが一時に分かったのである。良平はほとんど泣きそうになった。が、泣いても仕方がないと思った。泣いている場合ではないとも思った。彼は若い二人の土工に取ってつけたようなお辞儀をすると、どんどん線路沿いに走り出した。良平はしばらく無我夢中に線路のそばを走り続けた。そのうちに懐の菓子包みが邪魔になることに気がついたから、それを道端へ放り出すついでに、板草履もそこへ脱ぎ捨ててしまった。すると、薄い足袋の裏へ、直に小石が食い込んだが、足だけははるかに軽くなった。彼は左に海を感じながら、急な坂道を駆け上った。時々涙がこみ上げてくると、自然に顔が歪んでくる。それは無理に我慢しても、鼻だけは絶えずクークーなった。竹やぶのそばを駆け抜けると、夕焼けの下、日金山の空も、もうほてりが消えかかっていた。良平はいよいよ気が気でなかった。雪と帰りと変わるせいか、景色の違うのも不安だった。すると今度は着物までも、汗の濡れ通ったのが気になったから、やはり必死に駆け続けたなり、羽織を道端へ脱いで捨てた。みかん畑へ来る頃には、あたりは暗くなる一方だった。命さえ助かれば、良平はそう思いながら、滑っても、つまずいても走っていった。やっと遠い夕闇の中に、村外れの工事場が見えたとき、良平は一思いに泣きたくなった。しかし、その時もべそはかいたが、とうとう泣かずに駆け続けた。彼の村へ入ってみると、もう両側の家々には電灯の光が差し合っていた。良平はその電灯の光に
頭から汗の湯気が立つのが彼自身にもはっきりわかった。井戸端に水を汲んでいる女衆や畑から帰ってくる男衆は、良平があえぎあえぎ走るのを見ては、おい、どうしたねなどと声をかけた。が、彼は無言のまま、雑貨屋だの、床屋だの、明るい家の前を走りすぎた。彼のうちの門口へ駆け込んだとき、良平は、とうとう大声に、わっと泣き出さずにはいられなかった。その泣き声は、彼の周りへ、一時に父や母を集まらせた。ことに母は、何とか言いながら、良平の体を抱えるようにした。が、良平は手足をもがきながら、すすり上げ、すすり上げ、泣き続けた。その声があまり激しかったせいか、近所の女衆も三、四人、薄暗い門口へ集まってきた。父母はもちろん、その人たちは、口々に彼の泣くわけを尋ねた。しかし彼は、何と言われても泣き立てるより他に仕方がなかった。あの、遠い道を駆け通してきた、今までの心細さを振り返ると、いくら大声に泣き続けても、足りない気持ちに迫られながら。良平は26の年、妻子と一緒に東京へ出てきた。今では、ある雑誌社の2階に、厚生の主筆を握っている。が、彼はどうかすると、全然何の理由もないのに、その時の彼を思い出すことがある。全然何の理由もないのに。人狼に疲れた彼の前には、今でもやはり、その時のように、薄暗い藪や坂のある道が、細々と一筋、断続している。ことの葉の森でのひととき、いかがでしたか？このチャンネルでは、物語や詩を静かに読み継いでいます。よろしければ、チャンネル登録をして、また遊びにいらしてくださいね。お相手は中島莉子でした。